さんこう注目されてますか。見た目がね、お尻がなんか大きくなった気がするんですよね。これが松島さん投球フォームなんですが、はい、印象どうですか。また体も大きくなりましたけども、最近の看板僕好きなタイプの投球フォームですね。そうですか、はい、ショートゴロワンアウトです。打ち上げたサードが出てきて、ジャンセンがここまで来た、ツーアウトです。ここはどのボールでいくか、落とした低めのボール、セカンドゴロ外崎、スリーアウトです。外側のボールバットどうでしょう、回ってます、バットが回って三振、ワンアウトです。すごく有効なカーブになるんですけどね、それが高めに行きましたね。そうですね、な思いをするんですよね、速いボール、今度はツーアウトの三振。あ、でもゴロになった、外崎前進、スリーアウト、バットが回った、藤岡三振。今最後藤岡がちょっとびっくりしたように今井の方を見てました。打ち取ったか、セブンの送球一つアウト、ダブルプレーは取れました、ダブルプレー。現在軽快なフィールディング、すごくいいプレーですよね。この回マリーンズクラブの話です。トゥートゥーからセカンドゴロ、ほぼ正面、外崎3番からの初球打ちはライナーでした。滝沢、これもゴロ、外崎3アウト、このカウントで速いボールです、見逃しの三振。声が聞こえてきました。あ、でもラストボールは打った、ストライク、よく高めからスライダーが落ちてきましたよね。連続三振、100球超え、今シーズン本拠地初登板、ラストボールは速いボール、見逃し三振。最後は世界ボールに来ました、谷中瀬川です。最高のボール投げましたね。マリーンズ0点です。